ゾーンを超えたんですよね。よくスポーツ選手だとゾーンに入るって言うじゃないですか。ゾーンのさらに上があったんですよ。入り込みすぎると普通になるんだなっていうところまで行っちゃって、それを感じたのが初めてだったので、最高の準備と今までの経験、これがないと絶対に生まれなかったものなんで、あれはもう一生経験できないですね。現役生活を通して学んだことは何ですか？やっぱり積み上げていくことの大事さですかね。しかも1ミリずつを。結局そんなに大きく人間って成長できないんで、ちっちゃいことをコツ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 積み上げることでしか前には進んでいけないんだなっていうのを一番学んだ気がしますね。もちろん1センチとか10センチ積み上げることはあるんですけど、その後必ず後退しなきゃいけないので、後退せずに進み続ける1ミリっていうのをどれだけ地道にやれるかっていうところが大事だと思います。